てこれ、ポール折れちゃいました。やっとね、こいつをお披露目することができるようになりました。あ、でも立ち上がってきた。見てこれ、見て見て、ほら、おりゃ、おお、案外真っ暗やな。でもうまはい、こんにちは、あずきデラックスです。今日はね、エナジーアクティブフィールド白尾山に向かってますね。っていうか到着です。見てください、看板見えちゃいました。やったー。しかもね、この天気見てくださいよ。めちゃくちゃ快晴なんですよね。この快晴度やばい。めちゃくちゃ静か。しかも小回りめちゃくちゃ効きますね、これ。やばい、この小回りだ。さあ、今日の方は新幕になりますよ。新幕の方を開けてきます。やっとね、こいつをお披露目することができるようになりました。こいつの名前はタフスクリーン2ルーム TX-MDX になりますね。さあ、開けていっちゃいましょう。前回ね、もう逃げるようにしまっちゃったんで、もうぐちゃぐちゃですけど、これがインナーテントになりますね。そしてルーフシートになります。そしてメインのフライシートになりますね。よっしゃ、これがでかいな。でかっ。ボールに出していきましょう。こいつを忘れてました。これね、これが必要になりますね。やばかった。これ忘れてたら最悪なことになった。どこや、どこにあった、あったありました。これでも立ち上がってきた。ちょっと待ってよ。よっしゃ。前回はね、ここでね、風にやられちゃいましたね。すごい風やった。もうぺっちゃんこにされました。よいしょ。もうほぼほぼ完成ですね。この自立式なとこがまたいいですね。よいしょ。よし、オッケーや。
ムシートでね、この熱を遮断しますね。これかなり遮断されるみたいですよ。ありがたい。このね、ガイロープを引っ張ってくるところ、これこのポールもね、巻き込むといいらしいですよ。そうすることによってね、この生地だけじゃなく、このポールの方にもね、力が分散されますからね。これで引っ張ります。外側は、ね、完成しましたね。めちゃくちゃいい感じ。立ててしまえばね、案外強そうですね。そしてこのね、テントのいいところですね、売りがこれですね。フルスカートになってるんですよ。一部のスカートはあったらしいんですけど、フルスカートになったおかげでね、使えるね、シーズンの幅が増えてますね。秋とかね、そういった時でもこのスカートがあることによって外気が入りにくくなったり、こいつがあることによって虫が入ってきにくくなるらしいです。あともう一つ、この生地です。生地がね、もうコットンみたいなんですよ。これコットン生地かと思うぐらいの肌触りなんですよ。でもこれナイロンらしいですよ。ナイロンメッシュですね。ほら、このメッシュのね、カラーメッシュになってるらしいですね。こちらと色を合わせてるらしいです。普通ならね、だいたい黒ですよね、メッシュといえば。これはありがたいわ。おお、いい感じ。中の方めちゃくちゃ広いですね。いい感じやわ。ちょっと開けちゃう、これベンチレーションもね、意外と多いですから。このね、そうそう、このね、スカートもね、夏に向けて巻き上げれるんですよ。これね、このスカートの方もね、夏ならではで、夏はこうやって巻き上げてね、巻いておくこともできますね。オッケーオッケー、これでいいや。さあ寝室の方もね、かなり広めです。家族用ですね、これは。そしてこちら、コールマンさんのね、エアマットの方引いていきたいと思いますね。わっちょい、わっちょい、しゃ、ああ最高や。このコールマンのマットがね、ちっちゃく見える。めちゃくちゃ余白あるやん、まだまだ。ここもね、ちゃんとベンチレーションありますよ。こういったものはありがたいですよね。網戸はやっぱ必要ですよね。上も網戸なんですよね。じゃんじゃん、ボンド網戸。そしてここにベンチレーションがちょうどね、あるんですよ。下から空気が循環するって感じですね。ああ、一段落しましたね。ちょっとお腹が空いたんでね、ごつもり食べてきます。もうお腹空いてね、もうやばいです。このソースもんってね、めっちゃうまいっすよね。歩き上がってくれんか。ちょっと待てよ、ちょっと止まれよ。預け、預かり、預かり、預け、
預け、預け、預け、預けの時で舐めないでください。預け売り子やな、よう分かっとるな。椅子ですよ、それ。おやつのをいただいてきますね。いただきます。あー、もうペコペコ。うん、うまい、うまい、うめえわ。今日はよう食べるやろな、これ。あ、分かったね、分かったね。ゆず、ゆず。もう疲れた。ゆず、この上あかん。なんだかね、雲行きの方が怪しくなってきましたね。あ、雨は降らないでほしいですね。新幕で雨とか勘弁してほしい。はい、今からね、晩ご飯の用意していきたいと思います。今日はね、アジの塩焼きになりますよ。そしてこの白ミル貝の刺身と豚汁、あとホタテですね。さあ、早速ね、この白ミル貝の方ちょっと調理したいと思います。見てください、外れちゃいましたね。ここが肝らしいですよ。ここが貝ひもの場所って言ったな、なんかこのね、貝柱が2箇所ついてるんですよ、この貝って。そしてこの貝のね、不思議なところ、めちゃくちゃ柔らかいのよね、この貝殻が。それも不思議。うわ、もうすぐビリビリっとね、破れていっちゃいます。おお、うまそう。お寿司屋さん行っても白身が美味しいですからね。あとね、ここのね、肝の方外してきますね。肝の方外して、そしてこの肝ですね、この肝をね、半分に切っちゃいます。おお、この緑のところをね、ちょっとね、削いで取ってきますね。不純物が入ってるとかなんか言ってたな。そしてね、この煮えたぎっているこの水の中にね、5秒から10秒ぐらいつけるって書いてましたね。よいしょ、もうね、いいぐらいなんで、こっちにね、氷水つけちゃいますね。皮の方向いていきますね。見てこれ、見て見て、ほら、あー、あー、なんか変な感じ。うわ、綺麗に剥けちゃいますよ、これ。
すごいっすよね、これ。ほら、剥けちゃいました。こんな長いの、めちゃくちゃ長いっすよね。まずね、ここ食感が違うって言ってたな、ここと。そしてこいつは半分に切っちゃいます。そして、ね、水管が通ってるんでね、そこをねちょっと水洗いしちゃいます。おお、綺麗な身ですね。うまそう。ここねちょっとね水洗いしてきます。ちょっとぬめりも取るためにね、塩振ってちょっと洗ってきますね。忘れてました、肝の方ね湯通していきますね。貝もついでに湯通しちゃいます。絶対うまいでしょこれ。うわやばい、もう食べたい、早く食べたくなっちゃいましたね。これ肝の方もよし、肝の方もね水分取って置いておきましょう。肝うまそう、肝もうまそうやわこれ。さあ、カス汁の方を作っていきたいと思います。あー、カスも煮込むからいいか、これ煮込むっていうかね、皮むきません、もうめんどくさい。寒くなってきたや、手がねかじかんできますね。ちょっとカス汁うまいっすからね、ほんまにカスがうまい。あ、椎茸も入れちゃいますね。椎茸の香りってもう最高ですからね。椎茸が入るだけで全然違う。あとは菜の花入れて火にかけるだけですね。ちょっとこのね下の方はちょっと刻んじゃいますね、食べやすいように。よっしゃ、余すとこなしや、これぞ。っていうか入るかなこれ。まあ火にかけたらね縮んでいきますから。このね美味しく味をいただくにはね、これが必要なんですよ。大根おろし、やっぱ大根おろしがね。あー大変や、でもこれ大根おろしって大変や意外と。あー、このファットウッドもねだいぶちっちゃくなってきて削りにくくなってきましたね。こういう時って怪我しやすいのよ、余計にやりにくいとね。今日のご飯は楽しみだ、久しぶりのお魚になりますね。よし、こんだけあったら足りるでしょう。あ、ついたついた、着きましたよ。こっからがね見せどころですが、切ってなかった。やばいやばい。急がねば。急がねば。でも今日はね、その杉の葉があるんでね。杉の葉ってめちゃくちゃ燃えるんですよね、これ。よっしゃ。こいつを入れるとね、一気に。あ、来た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 。こいつは火力が強いから。あー、暖かくなってきた。あー
嬉しい。温かいのは嬉しいわ。それでは酒蒸しの方まず作っていきたいと思いますね。よっしゃ、酒蒸ししちゃん、酒蒸しちゃん、丸を入れたら酒蒸しちゃん、いきますぜ。火ついちゃってる、火ついちゃってる、火が火が火が、よっしゃ、おじゃー、うまそう。よし、そろそろできた頃合いですね。開けてってみましょう。おお、うまそう。もう全部開いてってみますますね。よっしゃ、ちょっと食べてみようかな。しいたけも乗せていきましょう。ここにね、しいたけ乗せて、ワンちゃんのねお肉も乗せていきますね。ホタテの方食べてみますね。あ、赤、あ、うん、うん、めっちゃうまい。やばい、これ、これはやばい。うん、うますぎます。めっちゃうまいっすよこれ。ラム肉になりますよ。ワンちゃん大好き、ラム肉になります。羨ましいな、ほんま。私はこの合間にホタテを食べます。ホタテ梅、うわ、うまそう。これやばい、これ。あずちきちゃん、ゆずちゃんたちがラム肉の匂いにつられて出てきましたね。びっくりやわ、さっきまで散々寝てたんすよ。よっぽどわかるんやな、この匂い。散々寝てたくせに。椎茸の方にね、塩かけてきますね、塩。熱っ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 。見てください、ほらこれ。椎茸のね、美味しいスープが出てきてますね。これをこぼさずに食べるのが一番美味しいらしいですよ。椎茸農家さんがね、テレビで話されてました。さあ、お魚の方も焼いていきますよ。今回はね、これ使ってみましたね。前から気になってたんですよ。魚焼いたりね、ソーセージとかね、いろんなものを焼くのに、これ裏返しがね、簡単にできるんですよね。これいいわ思ってね、前から狙ってました。よっしゃ、これ挟むだけ、これだけ、これだけです。よし、椎茸できたかな、揚げときましょう。ちょっと味見してみます。あ、あ、うまっ、椎茸最高。うん、よし、いい、はい、よし、よし、よし、魚の方返しとこう。返してみますよ。おりゃ、おお、案外真っ黒やな。でもちょうどいい感じですね、これ。皮を取っちゃえばね、美味しいっすよ。あー、楽しみや。ホタテはうまいし、よし、完成しましたね。さあ食べていきたいと思います。うまそう。オープン。おー、うまそう、うまそうだぞ。今日はね、味ですからね、ご飯進みますよ。これ大盛りいっときましょう。おほほ、こぼれるこぼれる。よいしょ、よっしゃ、いいでしょ。めちゃくちゃうまそうですよ。見てこれ、
具沢山です。カス汁出てこい。よっしゃ、おーうまそう。白味噌になりますよ。よし、できましたね。あー、もう早く食べたくてたまりません。それではいただきますね。いただきます。あー、まずはこちらいただいちゃいましょう。これ立山のねお酒になりますね。うまそうでしょう。これちょっと私的には高かったですよ。これいっちゃいますよ。よっしゃ、さあいただきますね。皆様お疲れ様です。本当にね、お仕事お疲れ様です。仕事はつらい、私もつらい。お疲れ様です。いただきます。あ、うまい、うまい。香りもいいし、何これ、今まで飲んだお酒の中で一番うまいじゃねえかな。うーん、おいしゅうございます。さあいただいていきましょう。まずはねこちらかす汁の方いただいてきますね。あったまるからこういうの。あー、うんま、ありとあらゆる食材のね香りも出てますね。あー、白味噌うめ。そして具材も一気にいっちゃいますよ。いっちゃいましょう。あ、うん、あかあか、うん、うまい。よし、それじゃあねこれ味の方食べちゃいますよ。味がこれがうまいんだわ。これ味やばいんだわ。これ食べれるかこれ。全然、おお、この箸の入り方の感触最高ですね。この焼き加減。よし、いっちゃいますよ。このね大根おろしがあることによって全然違うんですよね。食べちゃいましょう。さあ食べちゃっちゃいますよ。あ、お、うん、ご飯進むわく、うまっ、ふわくわく、うまふげ。これめちゃくちゃ美味しいですね。やっぱ味は、あ、大根のしころが出た。やっぱり味はうめえわ。あ、うん、うん、あ、次白ミルガイいっちゃいましょう。白ミルガイ、これ塩で食べてもいいって言ってましたね。こっちは醤油で、向こう側は塩で食べてみますね。うまそう。さあいただいちゃいますよ。うん、噛めば噛むほど甘い。しかもこのコリコリの食感たまらんわ。これはねこいつですよ。こいつを口の中に入れてコリコリしてコリコリしながら、あ、うまっ。幸せや。これ塩の方もいってみよう。こいつはね片手にね必要です。こいつが、うん、塩もまたね風味が増すね。うーん、醤油とまた違ってね貝の風味がめちゃくちゃ増してますね。うん、うまっ。
うまっ。さあ肝の方もね食べてみたいと思います。肝の方もちょっと醤油つけてみようか。肝どんな味なんだろう。めちゃくちゃうまい。私がね思ってたねその貝の肝っていう感じじゃないですね。全然苦さも全然ない。どちらかといったら甘い方でもね優しい味ですね。うまっ。でもねこいつはちょっと熱燗にしたいです。めっちゃね冷えてきてるんですよ。寒い。もうね日が沈んでだいぶ経ったんですけどめちゃくちゃ冷えますよ。やばい。持ってきててよかったジャケット。足はねでもこれスースーなんですよ。履き替えようかなとちょっと思ってますね。よーし骨取れた。骨取れちゃいました。魚は魚でうまい。肉にはない魅力ですね。っていうかねこのホタテです。ホタテねこの魚焼いてる時でほとんど食べちゃいましたね。もうこれもうほとんどないのよ。これほとんど殻ですこっちが。ごめんなさい。あまりにも美味しくてねほとんど食べちゃいました。うまかった。よっしゃよいしょよいしょよし。うわうわうわこぼしとる。もう小豆小豆あんたね浅いのあかんかな。これでもこぼれてくな。赤いやつの方がいいか。ああ私はあと少しのねアジちゃんたちを食べていきます。アジもほとんどないのよこれ。どうしよう。ご飯めっちゃ残ってる。ゆかり持ってきたかな。さすがラム肉になりますね。ラム肉はガッツキが全然違うわほんま。なんやこの差は。もうねめちゃくちゃ寒いですよ。やばいこの寒さやばい。関西圏の方ばっかりねこう最近キャンプ行ってたんでねもうこの寒さ忘れてましたね。服ねこの中にねこのフリース着てフリースのベスト着てそしてジャケット着てまたねこれベスト上に無理やりもうベストばっかり着てますね。ベストしか持ってきてないのよこれ。ああ本当にね皆さんもね寒さ対策ちゃんとしてね今の季節ね夜になると寒いですからね寒さ対策ちゃんとしてキャンプ楽しんでくださいね。もう私はねこれ飲んで寝たいと思います。あー今日はね貝もさやっぱ魚いいね。魚いいですわ。美味しかった。寝たいと思います。いつも見てもらってありがとうございますね。そしてコメントもありがとうございます。これからもあずきデラックスチャンネルよろしくお願いしますね。あー寝ます。よし寝ようによ。もうとりあえずこれ飲んで寝ます。おやすみなさい。